皆様ようこそおいでいただきました。エルマノマンドリンオーケストラ、今年創団60年を迎えました。コロナの影響で定期演奏会は今回が59回となります。ご案内役の水野純子でございます。どうぞよろしくお願いいたします。さあ、オープニングはこの曲、フランチェスコ・パオロ・フロンティーニ作曲、石村貴之編曲。オープニングにふさわしい表情豊かな一曲でございます。それではお楽しみいただきましょう。序曲グロリア、指揮は杉林太郎さんです。どうぞ大きな拍手でお迎えください。
す。